はい、こんにちは。バックムシというものです。で、そうですね、今回、風来の試練の実況をちょっとやってみたいと思います。で、このゲームは前にちょっとやったことあるので、そうですね、今回は武器立て装備なしで、矢は装備ありで、武器立て装備なしでやっていきたい、クリアしてみたいと思います。そんなうまくはないんですが、時間がある人は、見てもらってください。よろしくお願いします。で、名前はそうですね。そうですね。バックムシでいきます。で、このオープニング動画がちょっと長いんで飛ばします。で、ひとまずそうですね。アイテム持ち込みなしで、武器立て装備なしでレベル満点をクリアしたいと思います。では早速いきます。そうですね。このゲームは何回かやったんですけど、装備なしではまだやったことないんで、今回やってみたいと思います。で、仲間ももちろんなしでいきたいと思います。かなり雑なプレイが多いと思うんですが、ご了承ください。武器立て装備できないんで、ちょっとレベル上げないとあれなんですけど、1回なんでどんどんいきます。何回でクリアできるかまだちょっとわかんないんですけど、その辺はご了承ください。そうですね、私は他の試練のゲームも月影村の怪物以外は一応やってます。で、装備なしでしたね。間違えました。投げるもなしでいきましょう。では次の回に行きます。ここから化け大根とゴーヤとが出てきます。仲
サクサクいきましょう。これはちょっとピンチですよね。なんとかいきますか。武器立ては使えないにした。これ厄介なこいつが来ましたね。セーフって言いますか。なんかわかんないな。やってるますよ。やばい、ピンチです。きついな。素手はきついな。分が来ちゃった。やばいな。これちょっと一回どうなるかわかんないんで、ちょっと強引に行きますか。そうですね。で、どんどん行きましょう。サクサク。はい。マシレンジやってる方は知ってると思うんですが、竹林の裏に着きました。で、武器だっては買えないんで、それ以外のもので、ちょっと必要なものだけがあって、さっさといきます。食料も買ってきますか。どんどん行きましょう。占いはしていきますか。順風ということで、まあだと思います。で、天満峠にまで来ました。倉庫いりませんね。捨てましょう。6ダメージか。結構痛いな。うわ、やべ。出した死にそう。霊武者倒しそうね。どんどん行きますか。やべ。色親方になっちゃう。いいか。ここは下がって矢で倒しましょう。やっと殴りで行きました。そうですね。わざとレベル上げて、倒すっていう戦法もあります。ここまでまず順調だと思います。外貨アイテムがあんまりないんで結構きついとは思いますけど。階段に行きましょう。危なかったです。今勢いでやっちゃいました。レベルが結構それなりにあるんでなんとかいきます。ここでお腹が減ったんでおにぎり食べます。
分倒していきましょう。次の回に行きます。この辺の回でレベル上げないとやっぱ結構きついですからね。ハブンがようやく一発で倒せますと思ったら一発じゃなかった。このゲームは何回かやってるんですけど、自分はあんまり上手くないんで、長い目でご視聴ください。あ、やばい。危なかった。死にそうでした。ここはドラゴンソウですかね。じゃあ今回はちょっとここで区切らせてもらいます。ご視聴ありがとうございました。